の者に風のごとき軽さを。楽にしてやるぜ。の者に力を。切ってきたぜ。
の者を守る盾となる。強くなったことを実感する。その一撃にカノン。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者に力を。みなぎってきたぜ。やっと倒したか。体が。石化が溶けた。ランス。ダルシスから逃げ延びた後も、最近、それらはすべて、その剣が邪悪を封じ、この際だ。私も、それまでお互い生きたい。そう、ランスこそな。私の剣も、なかなかのものでしょ。石化した状態から救い出されたランスは、邪悪なる存在を封印するべく、レリこれなら負ける気がしないぜ。